毎日の暮らしをもっと素敵にヘルシーにするために漢方薬を取り入れた生活をしてみませんか。浦和、大宮、所沢をはじめ埼玉、東京で6店舗を展開する漢方専門一心堂薬局に漢方薬の知恵を紹介していただきます。では今週も一心堂薬局尾木秀之先生にお越しいただいています。尾木先生こんにちは。どうもこんにちは。今日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ今日は、聞いていただいている方からのお悩み相談ということで2つ先生に、お答えいただきたいんですけれども、はい、はい、よろしいですか。はい、まず1つ目のお便りなんですけれども、最近暑くなってきましたよね。はい、はい、暑くなって多汗症で悩んでいるんですけれども、はい、はい、何かいいお薬はありますかというご相談です。はい、まず多汗症というのはどういった症状なんでしょう。はい、まず多汗症という、まあ、その疾患ですけども、はい、まず自律神経のそのバランスが崩れてくるんですね。うん、これによってですね、まあ、本来であれば汗をかかなくてもいい状態なのに汗が出てきてしまう、まあ、この、状態を、まあ、多汗症というわけですよね。はい、まあ、当然この、まあ、自律神経によって、まあ、体温調節するのに、まあ、汗の出る線、まあ、汗腺が開いて汗を出してっていう分なんですが、まあ、先ほどもお話ししましたようにかかなくてもいいのに、まあ、汗が出なくてもいいような状態のに汗腺が開いて余計に出てしまう、これが、まあ、多汗症なんですね。うん、はい、症状はどんなものがでしょう。そうですね、多汗症でご相談いただいた方の中からですね、4つちょっと絞ってちょっとご紹介させていただきたいんですが、はい、まず訴えの中ですね、頭からその垂れるように汗が出ると、落ちてくると、で脇の下から異常に汗が出る、まあ、最近脇汗なんてね、まあ、コマーシャルなんかでもいろいろ化粧品なんかあれですけども、まあ、脇の下から異常に汗が出て恥ずかしいと、はい、であとその電車の中など、まあ、狭い空間に入ると、まあ、顔脇などから汗が吹き出すと、吹き出すと、はい、ですから、まあ、まあ今朝なんかもそうでしたけど電車の中で、まあ、本当にこう汗をね、うん、ハンカチで、まあ、そんなに今日暑いですけど、そんなに汗をだらだらかくような感じは ないですけども、はい、まあ、やっぱりそういうふうな自律神経のバランスの崩れでかかなくてもいい時にかいてしまう、であとその緊張するだけで発汗すると、まあ、ちょっとしたそのきっかけで発汗してしまう、まあ、こういうふうなことがですね、まあ、多汗症の方で訴えられる 方の中から抜粋した、まあ、4項目、まあ、よく多い4項目ですね。はい、はい、この方のご相談にもありますけれども、はい、この多汗症におすすめの漢方薬というのは何かあるでしょうか。はい、よくご紹介されるのがですね、ケイシカオウリ湯というお薬、はい、これはよく多汗症の漢方でご紹介されるお薬の一つなんですね。はい、であと牛肝遮肝湯というお薬だとか、うん、女神散、こういうふうなものもよくご紹介されます。うん、まあ、もちろんやはりその漢方ですから、その方の多汗症といっても、はい、その方その方のその体質症状に合わせて、まあ、漢方を選んでいかなきゃいけない部分あるんですけども、まず今ご紹介した3つぐらい、これがまあ汎用処方としてよく使われているお薬ですね。はい、ちょっと参考にしていただければと思いますね。うん、はい、さあもう一つのご質問なんですけれども、はい、毎年水虫が繰り返されるんですが、はい、いい薬はありますかということでした。はいはい、まず水虫というのはどういった症状なんでしょうか。はい、まず水虫とはですね、まあ、ちょっと硬い表現になりますけども、まあ、定義的な文化にいきますとですね、はい、まあ、漢方上のですね、白線のその略称なんですね。うん、で手のひら、足の裏、で足の指の間、まあ、こういうふうなところに、まあ、皮膚系のその、まあ、皮膚、まあ、糸状菌というカビの一種なんですが、はい、これが感染して起こる、まあ、皮膚病のことを、まあ、水虫というわけなんですね。はい、で水虫でもですね、まあ、小水泡という、まあ、この、水ぶく、まあ、水泡がですね、うん、まあ、できて皮膚がこう剥がれてくるその、小水泡型と言われるものであるとか、はい、足の裏の皮膚がこう厚くですね、硬くなって皮膚がこう剥がれるような角化型、してあと、指のですね、足の指の間がこう白くふやける、まあ、これが一番多いと思うんですけども、はい、まあ、白くふやけて、皮が剥がれたりただれたりする、まあ、歯冠型、まあ、こういうふうなものが
水虫でもあるんですね。タイプがいろいろあるんです。タイプがいろいろあるんですね、はいはい。さあ、その水虫の治療、どういったことをすればいいんでしょうか。そうですね、まずですね、水虫の患者さん、よくあのご質問しますと、まあ、よく洗ってるんだけどもっていうような形で、あのよく言われる方がほとんどなんです、はい。洗ってるんで、きれいに清潔にしてるつもりなんだけどっていうふうに言うんですけども、よく聞くとですね、はい、あのお風呂用のアルカリ石鹸、はい、油は落とすんですけど、やはりそのやはりその皮膚が酸性なもんですから、皮膚の組成を保つという意味ではマイナスなんですね。ですから、あの皮膚の組成を保つのに皮膚が酸性ですから、あの酸性の、まあ、弱酸性の薬用石鹸できれいに洗うというのがまずあのポイントだと思いますし、はい、あとやはりそのカビですから、カビの一種ですから、水虫っていうのは、やはりあの乾燥に弱いんですね、髪の菌ですから、乾燥させる、これもポイントなんですね。じゃあ、こうジメジメしたような状況にこう靴下とかあまり履かない方がいいんですか。まあ、靴下を履いてもいいと思うんです、まあ、やはり汗を吸って乾燥しやすいような形、はい、やはりそのなんていうんですか、まあ、ストッキングであるとか、はい、そういうの分はちょっと避けた方がいいと思いますし、あと素足、あの素足で、まあ、靴を履くような革靴、うん、そうか、若い人にたまに履く方がちょっと、うん、あのジメッとしますね。そうですね、うん、まあ、そういうふうな形でやはり乾燥させるっていうのがやはり、はいはい、大切なんですね、はい。で、あとですね、治ったと思ってすぐやめる方いらっしゃるんです。しかしですね、皮膚のその、あの中にですね、髪の菌の、まあ、種みたいなのが あったりなんかしますんで、うん、治って表面上治ったと見てもですね、ちょっとあの1ヶ月ぐらいはですね、やはりその根気強く薬を塗るという分も必要かなと思います。目に見えない根強い、そうですね、菌がまだ残っているということなんですね、はい、皮膚の中にですね、はい、はい、1ヶ月ぐらいあと続けてということです。そうですね、はい。ではこの水虫の治療に使う漢方薬というのはあるんでしょうか。はい、漢方薬でもですね、飲み薬だけではないんで、はい、あのえっと思う方いらっしゃいますけども、まあ、内服薬と外用薬をご紹介させていただきたいと思うんですが、はい、まずあの内服薬としてよく汎用されるのが十二杯毒湯というお薬なんですね、うん。で、あとその外用薬、2種類ご紹介させていただきたいと思うんですが、はい、ドキンピチンキというあのチンキ剤、うん、でこれはですね、あの水虫のその菌に侵された皮膚、これだけを剥がしていくんですね。へ、はい、まあ、非常にこう使ってる方で面白いなんて言われる方いらっしゃいますけども、うんうん、まあ、その水虫菌に侵された皮膚を剥がしていくという、まあ、その外用剤、はい、あと婦人湯というですね、これは漢方処方の外用剤なんですけども、うん、この婦人湯という部分も非常にこう、これはあの、足を洗った後、きれいに薬用石鹸で洗った後、まあ、浸してであるとか、あとは鎮気剤のようにつけてっていうような形の使い方をするものなんですね、はい。まあ、こういうふうなものがですね、あの水虫の治療に、まあ、ぜひちょっと参考にしていただければと思いますけども、はいはい。内服だけでなく外用薬もあるということでした。はい、はい、今日は、いただいたお悩み相談から2つ、先生にお答えいただきました。はい、先生また、はい、あのよろしくお願いします。今日もありがとうございました。ありがとうございました。はい、ここまで荻秀行の漢方で健康に、今週も一心堂薬局の荻秀行先生とお送りしました。荻先生、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。先生、ドキンピチンキン、名前が面白すぎて笑いそうになった。あ、そうですか、ドキンピチンキン、すごい面白い名前ですね。ドキンピチンキン、はい、ドキンピチンキン、噛んでしまいそうな、そうなんです。いやでも漢方の名前いつも難しくて、もうあの面白いものもいろいろありますよ、ね、面白いでしょ面白い、うん。